チャオ、あーちゃんです。コロナウイルスで、緊急事態宣言が出ました。で、子供ちゃんがね、結構休みでお家で退屈してると思うねんね。だからご飯でね、お母さんたち、子供を楽しませてあげてくださいっていうね、あーちゃんちょっと子供が喜ぶメニュー考えたいと思う。考えたんですかね。まあ何回か、2回か3回やってんねんけどね。それやりたいと思います。何か、でっかいハンバーガー作ります。はい、でっかいパン。これラムで売ってる100円フランスパンやねんけど、丸っこいでっかいパンね。これで、でっかいハンバーガーを作ったら子供ちゃん喜ぶでしょう。で、そうやったら、ちょっとお家の中でもほっこりできるんちゃうかなと思ってね。今やからこそこういうので楽しみましょう。はい。で、これで、今回、今日はね、スーパームーン。今年最初のスーパームーンかな。結構月さんがでっかいということで、ダブルチーズ月見バーガーを作りましょう。スーパームーンバーガー作りましょう。はい。スーパームーン卵、ダチョウの卵でやったらいいけどね。まあ、何でもいいです。やりましょう。はい、時々ね、まあ、いつもね、やってられへんけど、やっぱりね、子供が喜ぶレシピを作って、まあ、バカになりましょう。はい。大人もね、子供もね、笑えたらそれでいいね。笑えへんからギスギスしちゃうので、ギスギスにならないように、まず、作っていきましょう。はい。これをするのね、ちょっとお皿がいいね。フライパンにね、油を熱してね、フライパンの周りにね、ひっつかんように油を熱します。で、一回火止めます。では行きましょう。殻が入っちゃった。火をつけて、はい、もう一個、止めちゃった。もう一個だ。これでね、どこ行っちゃった？蓋して、ちょっとだけね、水入れるとね、卵って結構いいんですよね。
ちゃうかな。そこが焦げないように、これをうまく裏返したいんだけどな。これね、裏返します。半熟やとね、どうしてもね、食べるときにぐちゅっと出るからさ、ちょっともう一回水を入れて出しておきます。ちょっとね、もう一回油をね、一回熱して熱してから、ハンバーグをね、もうこねてくれてある、こういうね、手作りハンバーグ、ね、すごいね、エヴァグリーンのやつ、このまんますぐ焼けるってやつね、めちゃくちゃ楽やねんね。でこれ自分でこねて焼くんやけど、今回はこねません。今回はこのまんま焼きます。このまんまね、ほんまは丸く固めて焼くんやけど、これをね、フライパンの中に落として、ここで成形します。よいしょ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 、ここの中で成形していきます。で、火にかけて、火にかけて、熱いな、火にかけたらな、ここでちょっと成形していきます。でここでね、中火で約3分、3分ってちょっと多いと思うね、
これで様子を見ながらね、中火で焼いていきます。まだ火ついてなかった。中火で3分やったら多分多いと思う、ね、だからか様子見ながらね、いきましょう。もういいかな。ちょっと裏返します。裏返せるかな。入れるかな。もうちょっと焼いた方がいいかな。よっ。よっ。これでちょっと弱めて、水を入れて、蓋して、あ、2分半ぐらい。もうちょっと見るかな。よいしょ。これでね、2分半ぐらいいきます。ちょっと火を弱めます。パンをね、パンをこう3つに切り分けます。でこれをね、一回レンチンで軽く温めます。レンチンで焼いていただく様子になる。
もう約2分ぐらい。それで、もう一回、もう一回裏返します。あ、崩れた。やっぱ厄介な。あれ焼けてないよな。やっぱり練った方がいいな。厄介ね。粘りが少ない。はい、裏返して。入れすぎたから、ちょっと注入して持っていきましょう。ハンバーグね、ちゃんと塩味かずにパスをしてください。あっちゃん塩味きました。塩味がこうなっちゃいました。はい、悪い入れた今回。まあ残りもなんとかなるんで。中までこれ、もう中まで焼けてるよね。赤いチリで大丈夫。あと表面もうちょっとカリッと焼けるようにね、焼いていきます。まあいいな。オッケー、これだけ取っておきます。焦げないようにこれをね、ちょっとだけね拭き取った、もうこのまま使えるからね。で軽く油を、でこっち側はねちょっと手洗ってきたんでね、こねます。いろいろ触ってきて手洗ってね、こねます。これパック触ったからね、もう一回手洗うわ。ちゃんと爪はね、爪ブラシで洗ってるんで、爪が汚いとかよく書いてるやつおるけど、最近書いてるやつおらへんけどね。爪の中は雑菌だらけとか当たり前だっちゅうね。これをちゃんと爪ブラシで洗ってね、こういうことしとるんでね、これね、ちょっとこねてこねてね、
中のね空気を抜くように抜くようにこねていって、よし、これで乗せたらここで広げていきます。パックもね、破れた。まだこれは よからぬ前兆かもわからんけど、適当でいいんです。はい、適当でいいです。これで火にかけて約2分半ぐらい、中火で炒めていきます。ぼちぼち色づきはしてる。2分半ぐらいか。今3分ぐらいやる方がいいねんけどね。これね、取れちゃうな。裏返します。くぐれるかな。で、水をちょっと入れて、で、ちょっと弱くして、まあ3分ぐらい。
今2分ぐらい。はい、もういいかな。これが下のパンのところに、よいしょ、邪魔やな。ハンバーガーを、ハンバーガーじゃ、ハンバーグを乗せます。でソースとケチャップを塗って、で、真ん中のパンを乗せて、でここに、どうしようかな。あ、ちょっと待った。ここにキャベツを乗せよう。でマヨを塗って、でパンを乗せよう。でここにキャベツを乗せて、マヨを塗って、そこにハンバーグを乗せて、すごい崩れてるけどね、ちょっと落としちゃったね。こんな感じで、この上に卵を乗せるんだけど、まず先ケチャップだな。まあ食べにくいよこれは。で卵を乗せて、で卵の上にもう一回マヨ。なんでマヨ来なきゃいけないから、パンに持っていかれんねん、マヨは。で、重っ。はい、できました。食べましょう。はい、緊急事態宣言が出て、子供ちゃんが家でね、腐ってるでしょ。だから子供ちゃんを笑わすために、こんな晩ご飯いかがでしょうか。ね、子供ちゃん喜んでくれると思います。ね、またね、長い、ちょっとこんな大きな芋買って、長いポテト作ってさ、そんなんしても面白いかもぐらい一緒に添えてあげたら、かなりカロリー爆弾になるけどね。はい、で、あちゃちゃこれを食べたいと思います。では、またね。はい、では、晩ご飯動画に続きまーす。今日のあちゃんちの、コロナで自粛で子供がね、家で、ね、ストレス溜まってる時にみんな笑わせること、笑って、コロナを撃退しようっていうことでね、みんなで笑う、家族で笑う、お父ちゃんも笑うよ。こんなん、お家で出したら絶対お父ちゃんも笑うよ。ね。だからみんなで笑えるものを食べましょう。ではまたね、今日のあっちゃんの、晩ご飯作ったよっていう動画。でっかいハンバーガー。チーズ入れるの忘れた。
超カロリー爆弾です。よし、よっ、わ難しいな。よっ、え、どうやって、どうやろどうやろ、よっ難しい。そっか、ここへ行こう。どーん、はい、よいしょ、よっ、あ、よっ、ダブルチーズやから両面バサミでいくよ。ここ行く、ここへ。あ、破れた。パカリン。よっ。はみ出して。はみ出しハンバーグ落ちちゃって。完成です。では食べましょう。